皆さん、こんにちは。シャーディアル・ミラズです。先週、バングラデシュで人気があって、伝統的な料理のঐতিহ্যハリムでついて話しました。今日は、ঢাকাで一番美味しいハリムを出すレストランについて話します。ブラジルカフェのハリムは、ঢাকা町でとても人気があります。彼らはハリムを食べたことがありますか？とても美味しいです。そこに簡単に来て食べ物を味わえます。初めてバスまたメトロレールでモティルに行きます。その後、松行ってシャプラチョットルが見ます。右に曲がって2分歩かいます。左に行くとブラジルが見つかります。ぜひ食べてみてください。ありがとうございます。